はい、皆さんこんにちは、タドルです。今回はですね、女性のヒップアップのメニューなんですけども、一般的にヒップアップというとスクワットとかね、あとヒップリフトっていうのをまあしてる人が多いと思うんですけども、あの場合ですね、実際お尻の上の部分を使ってですね、お尻を鍛えてるんですけども、実際意外とお尻が気になるのっていうのは意外と下のお尻だったりするんですよね。で、お尻を大きくしたい人っていうのはもちろんスクワットとかで上を鍛えればいいんですけども、小尻でプリッとさせたい、あとはですね、お尻が四角くなってしまっている、まあぺったんこのね、お尻になってしまっている人が、この下のね、お尻のこの下のくぼみをね、作ってプリッとしたお尻にしたい場合におすすめなトレーニングメニューを紹介します。ではですね、うつ伏せになった状態で手を前に軽く伸ばします。で、膝を曲げて、この曲げた足を上に上げる、曲げた足をこのまま上に上げる、こういった動きでお尻の下の部分、太ももとお尻の付け根を鍛えていきます。まず10回やってみます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。で、この膝がですね、こうならないように、またはこうならないように、だいたい膝を90度に曲げて、このまま太ももとお尻の付け根を上に向けて上げる感じで鍛えていきます。4、5、6、7、8、9、10といった感じに行います。今のメニューをですね、だいたい10回3セットから5セット行ってもらうと効果的と思います。で、やる頻度ですよね、負荷があまりないので毎日でも行ってもらえたらと思います。そしてうつ伏せになってやっているんですけども、腰の筋肉も鍛えられますんで、例えばこの腰の部分が出てしまっている、大天使という部分がですね、出てしまってお尻と太ももが大きくなっている人にもとても効果的です。なので、お尻をね、プリッとさせたくてですね、スクワットとか、あとはヒップリフトをやっているけども、お尻のね、下の部分が全くぺったんこのままですよっていう人は、今回のメニューをぜひやってみてもらえたらと思います。今日もご視聴ありがとうございました。よかったらコメントとかグッドボタン、そしてチャンネル登録してない方はチャンネル登録、あとはもしね、よかったら SNS などにシェアもしてもらえたらと思います。今日もご視聴ありがとうございました。